か。会場、設営完了です。お湯沸いたな。
具投入。うりゃ、もうそろそろいい頃じゃねえかな。まあいい頃だろう。どれどれ。ああ、いいわ。最高にうまいっすこれ。飯、おお、いい感じじゃないこれは。あとはなんかなんなん。九州道や沖縄道をはじめ九州・沖縄地方の高速道路の車の流れは順調です。日本道路交通情報センターの青木でした。それでは皆様、おやすみなさい。
ま昨日のシチューの残りですね。いいんじゃないでしょうかね。